モーさんとカズヤンアイスナウライブストリーミングレトロシャープ4完全初見降った女を探しに船を手に入れてエルムへ。ヘラクレスの栄光2タイタンの滅亡 FC ネッスレトロレトロゲーム。マイクテストでございます。マイクテストでございます。オッケー。じゃあすぐ始めましょう。アーモンモスさんとジェンズ、本日もよろしくお願いします。ヘラクレスの栄光2、タイタンの滅亡、ファミコン、やっていきます。パート4ですか。はい。前回は闇の塔ですね。闇の塔リベンジして、メデューサーかな？メデューサーを倒して、鍵をゲットしたんですね。鍵をゲットして、で、木のところですね。木のところに、の鍵を開けて、犬を助けるっていう感じですね。犬を助けまして、その後に、犬ぞりをゲットしまして、氷の塔に行って、氷の塔のボスを倒して、ボスいましたよね。で、そこで、髄を1個ゲットしたんかな。1個目の髄をゲット。で、その後、南の方に行って、町に着い、村かな。まあ、村着いたら、老人しかいないっていう、村で、その中で、一人、生贄になんかさられたっていうのに行ってみたら、ユリアさんでしたね。で、ユリアさん、を助けた感じかな。グリフォンか。グリフォンを倒して、ユリアを助けたっていう感じ。だから、ユリアはおそらくその村の問題があって、なんか村がまあ、生贄に捧げたっていう問題があって、まあ、主人公を振って、モスさんを振って、ごめんなさいって言ってどっか行っちゃいました。で、話によると、エルムってとこですかね。エルムってところにいるっていう話ですよね。あ、まあ、その前にあれなんですけどね。エルムに、その話を聞くって、聞いたのは、その南を、さらに南に行ったところの、なんか湖ですよね。湖二つ目の髄をゲットして、で、で、まあ、三つ目の髄は、エルムっていうところにあるっぽいですね。で、エルムに行くためには、7の南、違うな、船を手に入れて、7の南に向かえという感じですね。最後の一つは災いの髄。今日そこまで行けたらいいですね。災いの髄が取れたらいいですけど、まあレベル一切上げてないんで、今日はどうかなっていう感じではありますね。まあ、頑張りましょう。ああ、で、船がどこにあるかわかんないんですよね。一回7に帰ってみましょうか。わあ、さっぱりわかんないんで。ああ、で、あの骨を私は探そうと思ったんですけど、いないんですよね、大太郎さん。大太郎さんはちょっと知ってますよね、この辺のやつら。ラブキアのカルトか。こいつが大太郎さんさ、話したっけした。アテネに置いたまま旅に出てしまった。アテネにいる可能性もなきしもあるんですけど。じゃあ、アテネによって、7によってみましょうか。ノワール。いや、さすがにセレネには大太郎さんいるか。船はどこ経由で手に入るかっすよね。ホメロスは旅を続ける原始人だ。ホメロスはもう会ってますか。大太郎さんは空を飛ぶ道具を探してるんだって。
あ、空飛べるようになるのかな、最終的にダイタロスを見つけることによって。ということはまだ先ってことっすかね。だってまず船旅っすもんね。まず船旅からだと思うんで、まだ先っぽいな。じゃあやっぱ奈良に帰りましょうか。そこってわかんないっす。急にノーヒントになったからな。じゃあ奈良に帰りましょう。結局いなくなったっていうのを話しても多分同じこと言ってたんだ。そうっすよね。ちなみにアイテムの状態今どういう感じですかね。カツカツでしたよね。カツカツ1個捨てた気がすんな。ちょっといい。このアルゴスの槍とか預けてった方がいいかもしれないです。なんとかいらないっす。だから引き取るときに金持ってかれるんで、そんなに鬱陶しくて確か預けなかった気がします。いや、もうぼったくりすぎだろ、こんなの。いや、でも下がるんですよね、通常だと。死の指輪ポンセ。いやー、これ調べときゃよかったっすね。もういいや。絶対呪われてると思う。4000とかかかるぐらいだ。あ、これでいいっすね。とりあえず。どうしようかね。ばあさんとか常にいろいろ話してみましょうか。あれか。女王様もちょっと話してみましょうか。誰かしらヒントをくれればいいんですか。夜も来ないといけないのか。そうですね。夜も来てないっすね、最近。ユリアがいなくなってから夜来てないっすね。いやー、夜じゃねえ、つまねえとかだとかなり厄介ですね。考えたくねえんだよ、それを。そうなんで、ヘラクレスもどこ行ったか、天界にいるんかな。もう完全に神になったってこと。しか何でしたっけ。君のおばあさんは私が責任を持ってお世話する。安心して旅に出たまえ。夢を見てみました。私は船を探してきた。これだ。いやー、こんなとこあったよ。あなたたちは船を探してる夢です。船が必要なのですか。はい、やはりそうでしたか。船は用意してあります。自由に使って。うわー、よかった、姫様だった。あー、まあ奈良の南に行けっていう話だったもん。すっかりたくましくなって、正直なところ最初はあなたを旅に出すのが不安でした。でももう大丈夫ですね。またこの主人公も神になるんじゃない、最終的に。ヘラクレスみたいに。どうなんでしょうね。で、こっから行くっていう感じですかね。で、こっから自由に移動できる。来たね。うわー、動かせられますね。これじゃあ南に行って、敵はちょっと気になるところですけど、絶対強いっすね。お、珍しくエンカウントしてないです。あれマジでエンカウントしねえ。エンカウントしないんであれば最高ですね。あ、するわ。やっぱするよ。まあ、するよね。キラーシール。オッケーオッケー。全然いけますね。いや、寝るんだ。降りるしかないっすね。あ、降りれねえわ。ちょっと待って。じゃあ、あれか。港とかじゃねえと降りれねえんだ。なるほどね。
前作もそうでしたね。いや、この体育で合ってんのかい、南って言ってるけど。全然、うわ、すげえ出てきた。じゃあ、飛ばしましょう。両方行きますよ。おっと。いやー、氷系効かねえっぽいな、これ。効かなす。なるほどね。水の敵だからか。逃げ、寝かしといて逃げまくってる。何もできねえし。何もしてねえ。あ、レベル上がったよ。あれ、経験値もらえたのか。ちょっと倒したってことね。おっと。これ言ってないっすよ。すげえのできた。シーデビル。いや、こっち先倒したいっすね。どうしよっか。でも範囲これしかねえんだよな。聞いてくれればいいんだよな、このタコの方に。あ、タコには聞くわ。オッケー。いや、きついっすよね。シーデビル、あ、でも攻撃力そんな高くねえな。大丈夫かな、じゃあ。いやー、もう何もできねえよ。もう毎回必須で寝かしをやってくるっていう感じなんですかね。いやー、おかしいってこれ。かなりの確率高いしよ。いやー、地味っすね。今回の地、あれさ、船旅はかなり地味です。前作は逃げるしかできなかったけど。オッケー。すげえ経験値くれますね。いやー、これ、レベル上げになるな。あ、いけた。あれ、これどこだ。アテネか。結局、ちょっと待って、アテネ来ちゃってる。いや、これアテネだろ。あ、違うな、違うわ。違うわ、こんなとこ来たことねえよ。王様病気になられてしまった。王様だけはわしらの心の支えじゃというんで。まあ、夜から帰しちゃいますか。兄さんたち、タルガという村に行ったことあるかいい。そうか、そうじゃろうな。滅びたところですか。そうか、東に行けばまだタルガがあるんだ。そうか、それはよかった。行ったことあったっけ。タルガ。ねえじゃねえか。行ったことねえよ。行ってみる人。後ろの二人は上がりそうですね。よし。はい。私は魔物退治に出たのですが、怖くて戻ってきたのです。王様に叱られるのが怖くて城に戻れず、こんなところ。どんな病気でも回復の種を使い、お、来たね。これ前作のやつだ。全回復するやつですね。回復の種を使えばたちまち治るんじゃ。エルムの南の大木のあたりで手に入るんじゃが、遠くて辛くて難しいわ。ちょっと見に行ってきましょう。一個はただタラガっての、さっきの東にあるやつ。もう一個エルムの、南の、大木。回復の種ですね。多いらしいですね。これは大変そうだな。はいはい、いらっしゃい。
構人住んでるんですね。一体世界はどうなってしまうのでしょう。スース。では止まっちゃいますか。じゃあ、ちょっと最後にコメント。なんかその神殿みたいなとこ、城ですかね。ここ行ってないです。あ、行ったっけ？あれなんか行ったような気がするな。ちょっと。終わるか。あ、違う、行ってねえわ。寝てるし。いや、無防備だな、ここ。兵士寝とるやんけ。ワンコがいます。ガル、ガル。そんな、警戒しなくて。なんもいないっす。不思議なことじゃ。わあ、もういないんだ。そのがどうたらって話になってます。あ、いたいたいた。災いの髄、私にはわかりません。でも王様ならご存知のはず。この位置はダメなのかよ。悪夢じゃ、うん。まあ、ちょっと昼間ですね、ここに関しても。じゃあ、やぜや、止まりましょうか。よし、オッケー。じゃあ、一回押していきましょう。さすがにもうちょい増えてる。ここはエルムの国。昔は逃げる。あ、ここエルムじゃねえか。じゃあ、ここにやっぱあるから、災いの髄ある。武器と防具。いや、無理だよ、6万2000は。だね。いや、もう最後じゃねえかよ。これ終盤に来てんのかな。いや、絶対まだ終盤じゃねえと思うんだけど。黒炭の盾。いや、無理だな。いや、もう次回までにちょっとなんとかするっていうか流れになりそうです。とりあえず鉄のグローブ装備できる人は、装備したいです。マウさん装備できますね。モッサンっすね。モッサンが今持ってる装備とどっちが強いかっすよ。生クラのこと。あ、こんなのあった。あ、上がったわ。王一の盾上がるんだ。鬼の初見。これ呪われてるか。これちょっと怖いですね。これちょっと怖いんだよ。いやー、怖えーなー、この面も。上がった。攻撃力は。ゲームあるから2ページ目があるのすっかり忘れてました。
いや、2ページ目見て、全く見てなかったわ。いやー、ちょっとまた預けに行かないとな。うん、こう一緒。この国の男たちはほとんどが魔物退治の旅に出た気に戻りません。私の夫も。いやー、じゃあ火薬の種ってのはどうにかするしかないんですかね。このタラバーでした。ここもちょっと行く感じ。情報その二つしかない。寝てんだよ。昼間から。スミアゴルさんはすごいね。どんな病気の治し方を知っている。昔はたくさんの男たちに賑わったんだが、今じゃ、客はスミアゴルだけいます。暖かい夜いたんだ。なるほどね、はい。兄さんたち、タルガという村に、ああ、こういうか。タラガじゃん。タルガでした。タルガ。お前も寝てんだよ。夜酒場に行くやつは昼間寝てる。カモ様は病気なんですね。回復のためでどうにかしろと。エールの後ろじゃ勝手に入り、全く年を取ると鎧が重くてかなわんわい。みんなじいさんってことですか。寂しいことじゃ、城はすっかり錆びてしまった。野良犬まで住み着いて。あれ、野良犬だったんだ。若い勇敢な兵士はみんな魔物退治に行った。そしてみんな死んでしまった。城はどんどん錆びえて、この通りじゃ。病気に合ってるっていうからやっぱベッドに寝てるのか。ああね、一緒っすね。じゃあやっぱり火薬の種が必要なんだな。ですね。あれ？ちょっと待って。ここは災いの髄があるだけか。ああ、じゃああれか。じゃあユリアに関してはまた別の話になってる。そうっすね。エルムじゃなかったっすね。じゃあちょっと預けは行ってきます。すみません。1分で切ってよ。いやー、これやっときゃよかったよ、マジで。やっちゃいましょっか、じゃあ。クイックセーブで。クイックセーブでやっちゃいましょっか。まあ一応手としてセーブしとく。絶対呪われてるな。とりあえず何が呪われてるかを調べます。8番です。8番です、ね。はい、マドリスの槍。下がるのかい。村焼きの盾。上がる。装備できないんでしたっけ。法律の盾のが強い。法の鎧。鬼の発明。あ、いけんだ。いけんのかよ。
いけんのかよ。ちょっと待って、いけたわ。全く乗られてなかったっすね。いやー、やってみるもんですよね。これ整理できるわ。じゃあどれを装備してる、どれを装備してねえのかよくわかんないね。この盾はもう大丈夫。あれ、これ一応1900で売れたんですけど、これもしかして金策になる。その子供のところで安く買って売ったら多分プラスになりますね、普通に。いや、いいっすね。それいい金策ですよ、多分。200いらないっすよね、200。ねえ、一応ちょっと、いつらでも見とくし。渋い子供。ドゥー、これだ。これがダメだった。なる。いや、もう呪われてるやつ売っちゃいましょうか。しかもこのボス倒した後に、あれさ、宝箱に入ってたやつですね。738。上がったのかな。よくわかんないっすいらないっすね。石の盾もいらない。はい、はい。こっちもなんか装備したんだよ。鉄のグローブだから。ウーマンポテンは強かった。いやー、めんどくさいっすね。気になるんですよ。あれ装備できねえの、まさかの。4人目の仲間ってことですかね、まさかの。いや、それは想定してませんでしたね。綱での呪われたやつは、渋い子供ですね。これ呪われてました。うわ、すげえ竹。いや、これありがたいっすね。
相方上がんのかさ、なんかよくわかんない。まあいっか。少なくとも川のすね当てるっていうの。よし。じゃあ、あとはちょっと適当に預けちゃいましょう。アレスの目は必要。これ預けるか。あ、いいっすね。ヒーローの答え。王族の目とか言うのもいらねえか。パロスの部分よくわかんないんですよね。いやー、この気持ち役に立つと思うんだよな、ユリア関連で。いやー、まあとりあえずはこんなもんですか。殺意の杖気になるところで。まあ、いっか。エルマ。ああ、間違えた。あ、金預けてねえよ。大丈夫かな。いや、心配っすね。はい、ちょっとりあえず外の敵見てみましょう。ヘビーアーマー、ゴーティー。よくわかんないできましたね。飛ばしましょう。うわぁ、眠いタイプだよ。オッケー。あの、一発で倒せるならまあ大丈夫。金だけ預けていきましょうか。宿屋泊まって。で、どっち先行こっかね。東先行きますか。東先行きましょうか。お金。やれやれ。あれ？なんかちょっといい。こう、浮いける流れでしたね。いけんのかな？
何だったんだろう、よくわかんないですね。まあいいや。あれ東ってなんもねえんですね。しかしてこの船経由で東に行けっつってんのかな。だったら南先行きますかね。ゲイ。マオ。あ、55でも倒せる。死のはヒットポイント高いけど、こいつはヒットポイント少ないですね。西行けるんだ。西は想定してなかった。別の町があるっつって。あ、なんか祠発見。ん？魔法陣。何に使うんだろうこれ。わかんねえよ。これ使ってみますか。ダメか。もしかしたら展開に行くための魔法陣かもしれないです。ドリンガ。あ、一目かけ。いやー、全体攻撃うぜえな。うい、オッケー。でどん。じゃあ南へ行きましょう。あれ道がね、あれ、あー、あの木んとこっすよね。こうやって行くんだ。こう地形で行けんってことか。あー、これすげえ遠回りしないとつかねえぞ。ダークメイジ。いや、遊んできた。全然大丈夫です。前んとこのあの、4を使ってくるやつ、かなりやばかったですけど。あれ、全滅したの？あらー、ちょっとね、船経由じゃねえ、いけねえじゃねえかよ。うわー、マジかよ、ここ。道がないっすね。ああ、じゃあ東も南も船経由なんだ。左経由でぐるっと回ってみましょうか。西に、魔法陣ある。
ラーが。いや、金うまいっすね、あいつ。まあ確かに6万の装備買えるかもしんないっすね。あんだけくれるんだ。だるいっすけどね。半魚人。ナイス。もう仲間呼びやがって。おはようございます。ミノタウロス退治したんですね。ああ、おはようございます。そうですね。ミノタウロスは倒してますね。だいぶ前です。どこいたっけ闇の塔とか、その、闇の塔の前か。いやー、この大陸マジで広いな。もうこれ空飛べないといけねえんじゃないの、こんなに広いに囲まれてんじゃん。いやー、この辺は空経由でしょうね。とりあえずぐるっと回ってみますけど。サーフィン。こんなオレンジ色のサーフィン初めて見たよ。いやーちょっと全然当たんねえ。いやーマジかよ。うわー石とかやってきてる。やべえな、こいつ。こいつ、やば。ちょっと待って。逃げるか。あっすね。あー、もう戻るしかねえじゃねえかよ。くそ。あー、しかも使えねえし、ルーラーが。いやー地獄だな、船旅。船旅地獄すぎだろ。いやー、なんでノアルーンが使えねえんだよ。ですよね。いや、石直せんの一人しかいねえのに、それはやめてほしかったっすね。7じゃねえのかよ。どうしちゃったわ。しかも降りれねえし。あ、こっちは降りれんだ。いや、じゃあここでいっか。確かセレネ。セレネ。そっか、コモン使えばいいのか。船の上でルーラー使えない。かなりシビアだな。石の地上。
安いっすね。じゃあちょっと左回りで行きましょう。いけるの？あ、いく。こっち経由で行ってみます。いるの南にあるって言ったのに結局南西でしたね。もうちょい方角ちゃんと伝えてほしかったですね。とてもアバウトな方向指示。そうなんすよ。ここ以外もどっかに似たようなのがあったような気がしたんですけど、どこだったっけな。いやちょっと銅の鎧壊すタイプじゃん。いやー最悪だこいつ。いやー盾の次は鎧かよ。いやーマジでクソだよこのゲーム。いや、そこそこするんだよ。錆びた盾は無事ですか、W。錆びた盾は預けてあるよ。預けてあるんで、今のところは大丈夫だと思う。あれ？それ誰のが外れた？ねえし。いやー、もう外しただけだったらいいんですけどね。多分なくなってるんですよね。あ、ねえわ。いや、もうそのまま行っちゃいますね。あれ？そこ、あ、橋があったと。もっと、ほこらが一個ある。耐久値を廃止したのはいいけど、武具消滅は残すという性格の悪さ W。いやー、地獄ですよ。もう、あいついたら逃げるしかないですよ。お、ボクサー発見。え？ちょっと待って。ちょっと待って、何即死なんですけど、え？いやー、鎧装備してねえからかすかね。いやー、こいつめちゃくちゃ強えな。非常にやばい。いや、ダメっす。いや、ダメっすね、こいつ。強すぎる。いやー。まあそうなりますよね。いやー地獄だこいつ。なんだあのオレンジのやつに殺されたんですかね。一気に減ってたんですけど。うわあ。攻撃力めちゃくちゃ弱いですね。馬勇敢じゃないか W。いやー、きついっすね。ルーラ持ちは両方死んやがった。
闇のやつ持ってねえんだよな。ちょっと、あ、ここ降りれるんだ。はいはい。浅瀬は降りれるっていう。こうしてみると、ドラクエ2針にきついですね、W。そうっすね。ドラクエ2っすね。100食らってるよ。バカじゃねえの。ブーン。いやー、きついな、もう。そして生き返らせるの結構高いんですよ。今6000あるんでどうかな ?750 か。今となっちゃ大丈夫な方か。呪いがやっぱりきついっすね。呪い直すのに4000かかるんで。かかれないっすね。最愛金はプラスになってます。金預けていってるもん。どうやんでしたっけ。あれ。強さか。強さで並び替えか。モンスターのモンスターで。あ、違うな。船そっちに置いたんだ。あ、まあ、これはこれでありっすね。ショートカットになるんで。目の端。あ、とか、道具、そうしたら装備をどうにかしないといけない。いやー、めんどくせえな。いや、一旦これで行きましょうか。いやー、地獄だな、もう。レベル30ぐらいいってんのにいけるだろうと思ったんですけど、全然でしたね。全然だった。で、100くらもんな。よし。イルメクってのを使ってみましょうか。これなんだ?いや、単体だ。単体かよ。はい、か。使ってみるか。しかし魔法は効かない。はい、わかる。呪文の効果とかも言わない方がいいですよね。そうっすね。多分調べると思う。こっちじゃねえよな。やっぱさっきの方ですよね。ラジャース出た。
これいっかも。もう銅ないんで攻撃しますよ。銅がなければ全然怖くないことや。いや、レベル上がるの早いっすね。ってことは、やっぱ圧倒的にレベルが足りてねえんだな。さっき上がってたもんな。やべ、道がわかんなくなった。半魚人。倍ぐらい経験値くれるようになってる。400もくんなかったのに。あれ？これ行き過ぎなパターンですかね。マッキンとか降りれればいいんですよ。あれ？これ橋だな。東に行きすぎてます。あ、ここ降りれるわ。あれ？つなで40くらんか。痛えなぁ。いや、強いっすよ。どんだけ繁殖してんだよ、こいつら。いや、だから装備持ち歩けねえじゃん、どう考えても。こんだけ出てくんの。魔除けの鈴がねえと無理っすね。降りてみます。あ、やっぱそうですね。さっきのとこっすよ。この洞窟を経営しないと、つかないっていう流れですかね。いや、行きたくねえな。行きたくねえ。行きたくねえ。鎧なしで生かされる。地獄すぎる。混乱。いやー。
ですね。こいつは混乱ですね。はい。生命力をすり減らした。いや、ひどいっすね。こんなこともやってくんだ。いやー、ドラクエの場合はもう、自分の特徴とかわかるからいいっすけどね。こっち、一切わかんねえからな。どっちかっていうと特殊系のやつが多いっすよね。いきなり殺されるみたいな。あ、敵、そうっすね。敵もね、どんなタイプかっても全くわかんないっすね。戦ってみる。よし、オッケー。さあ、人がいます。俺は7の武器屋の末っ子なんだが、兄貴たちのやり方気に入らなくて、とりあえず、あー、武器屋いたね。一人はなんか、高く売るみたいなこと、いい品売りたいみたいなこと言ってたようなやつ。なんだ、男のお客さんか。まあいいや。うわー、ちょっと道具屋です。何黒炭の入って使うのかよ。ああ、これどっかでありましたね。いらねえ。いや、いらん、パッと見いらないっすね。何しようかな。抜け出してきてここにいるのがよくわかんねえ。敵が弱くて助かってますね。どう見ても海の敵の方が強えもんな。いやー、来た。やめて。よし。ヒットポイントがほぼ全開であれば大丈夫ですね。さっきの食らって。かなり適当にいって。おっ、だから OK。イビルメイジ。この見た目は初めてですね。メイジっていうのは魔法使ってくんの？ミユ。デフォアートム。これと別のやつが出てこなければ大丈夫か。防御が下げてくるけど。あー、デオ砲やってきた。うーわー、70くらったよ。いや、デオ砲はきついっすね。たまたま一人しか食らわなかったよ。ちょっと怖いね、感じた。
よし。ヨミの探検。また怪しいっすね。呪われて、呪われてる確率はかなり高そうな名前なんだよな。ラストっすね。よし。オッケー、よし。いやー、さっきの道具屋じゃなくて、やべ屋置いといてほしかったっすね。やべ屋の方が絶対いいって。エリクサーみたいなやつ売ってないんですもんね。なんかの灰が減る機会かもしんねえのか。してみてもよかったですね。しがみかぶと。しがみ死神じゃなくて。いや、来た。うう、いや、やべ、全員75やべって。いやー、やめて。死ぬって。デフも使いましょう。アウテス。あ、モンスターもパーティーすごいっすわ。どっちかってモンスターの MP を残した方がいいか。ルーラーがあるから。船出はリエミト分のヒット MP 残した。アウテス。余計なことやってますね。よーし。また覚えました。わあ、でももう、一個っすね。いやー、やっぱこれ終盤まで来てんのかもしれないですね。かなり来てますね。これは敵も急に強くなるわけ。よし、オッケー。あれ、いやー、全域止まりじゃねえか、もう、最悪だ。
いやー、当たんねえ。きっつい。いやー、押し切れるかな。やべえ。誰が死ぬ。当たんねえ。いやー、マジで当たんねえ、このゲーム。いやー、来た。避けた。オッケー。よし、ナイス。ナイス、危ねえ。しんど。アウテスモスさん。デオフォーやベーダブリュー。やばすぎっすよ。全員70の。2体なんで、まあ、なんとかですけど、前んとこ4を使ってくる、なんだっけな、お化けが3体ぐらい、3体、4体ぐらい出てきて、あれは地獄でしたね。来た。いやー、もう MP 持たねえよ、こんなん。結局逃げねえとダメなのかよ。このゲーム。このゲームを逃げなきゃいけねえのかよ。オッケいやいや、逃げるよ。いや、逃げる一番最初にやってほしいっすよ。なんで出遅れんだよ。ダメっす。いや、マジで逃げれねえよ、このゲーム。忘れてた頃に毒なんて気になるな。ドラケのグールと同じタイプってこと。見た目もそうです。あるこの量。倒せ。そもそも街の装備を買ってないんで。まあ、いけるとは思ってなかった。思ってないんですね、そもそも。
いやー、きついなー。戦闘中に毒でダメージを食らわないこと助かった。よし、いやー、どこに行きゃいいんだよ、これ。いや、広すぎだって。同じようなとこ行ってるようにしか見えねえんだよな。上の階段ですもんね。近いよ。下に降りてるんですよ。洞窟なんで。あれ、行き止まりだ。マジかよ。いや、行くか、もうしょうがねえ。あ、降りたわ。降りたー。いやー、多分そこ第二のダンジョンだと思うんですよね。行けっかな。どうよ。あ、調べりゃいいのか。来た。おっしゃ、抜けるぞ、これ。これ調べりゃいいっしょ。あれ違うの？マジかよ。ちょっと待って、なんかあったっけな。怪物の種があるって言ってるだけっすね。ちょっと形か調べてみようか。これわかりづらいっすね。あった！いや、ちょっと待って、なんでなかったんだ、さっき。よくわかんないっすね。オッケー。怪物の種を見つけた。あ、しかも、いっぱいもらえますね。いっぱいもらえるわ。
がっつり手に入れてきっと全回復するの多分全作と一緒である。結構モテますね。こんなとこ絶対二度と来ないですからね。あれちょっとこれルーフしてる？こんなにモテねえと思うんです。あ、モテたわ。モテましたね。で、これで持ちないんで。はい。じゃあ帰りましょう。回るんで。やだやと思います。鎧も買っちゃいたい気もしますけど、値段見とくか。あれ？ない。これか。これだけだ。いや、6万2000は壊されたくないっすね、さすがに。これを壊されたら心が折れますね。いや、コントローラー絶対投げますよ、こんなの。最終的に海の旅が終わった後ぐらいに買わないとダメですね。まだゲームを続けますか。よし、じゃあ王様に種をあげましょう。これで災いの Z の場所がわかるはず。あ、組じゃん。買えばいいのか。技演説、私はわかります。力が湧いてきた。礼を言うぞ。話題の随意のことだった。いろいろ世話になった。いろんな、こんなこと言うのはすまんのが、それはここにはないのじゃ。実を言うと、それはわしの病気と深い関係があるんじゃ。これはお前たちが来る少し前のことだった。なんと、グリフォンがここに来て、グリフォン？災いの随意をくれとわしに言ったんや。グリフォン倒したけどな。災いの随意をくれとわしに言ったんじゃ。わしは殺されてはたまらんので、災いの随意を、グリフォンに渡してやったんだよ。わしは恐ろしさのあまり熱を出してこのありさまじゃ。お前たちには本当にすまんことをした。その代わりに、青き翡翠を授けよう。魔王を倒しに行くときは必ず持っていくんじゃぞ。終盤で使うってこと？これ。青き翡翠。しかし、もちろんでいっぱいです。まあ、そうでしょうね。はい、回復の種捨てます。なので、青き翡翠を手に入れた。青き翡翠はわしの先祖は神から授かったのだ。本当にありがとうございます。ちょっと待って。完全にノーヒントになったじゃねえか。グリフォンに持ってかれたってだけかよ、ヒント。じゃあ、東に行くっていう流れなのかな。あ、これだ。実は私は王様が災いの随意をグリフォンに渡すことを見ていたのじゃ。その時、なんとグリフォンはこう言ったのが、ありがとうってのは、なんと不思議なことじゃ。ありがとうってのはよくわかんないですね。随意が欲しがってるってことですか。
若い勇敢の兵士はみんな守りたいだった。そしてみんな死んでしまった。城はどんどん錆びれてこの通りじゃ。寂しいことじゃ。城はすっかり錆びれてしまった。野良犬まで住みついている。グリフォンはユリアとも関連してるんだと思うんです。ヘルムの城じゃ。勝手に入れ。まったく年を取ると鎧が重くて金物がいい。いや全然関係ない話してます。いやーこれまた夜に情報集めた方がいいのかな。もう病気はどうでもいいんですよね。ああ、そうどうしようかな。東にとりあえず、やってみますかね。いや、でも東行ってもしょうがないと思うんですよね。岩に囲まれてるんですよ。西に行った方がいいの。預けたいっすね。金を預けたい。預けるぐらいやったら銅の鎧買ってきちゃおっか。どこでしたっけ。銅の鎧売ってる場所がわかんない。テニスは道具屋ないんで、ここかな。ここです。安いからまあいいですよね。作んねえといけないのか。鏡の盾いらんけ。あれ？あ、鉄兜もいらねえ。1ページになってるからかえって分かりづらいっすよね。何装備してるか分かんねえんだよな。いやー頼むよ、来てくれよ。なんでそんなそっち行っちゃうんだよ。いや、記録されたままなんだ。一回外出た方が早いかな、じゃあ。船ここに来るんだ。なるほどね。いや、来なくなっちゃいましたね。え、ちょっと待って、もしかして、もう売ってくんねえのか。感情が合わねえっていう話でした。息子のせいで店が潰れちまった。もうおしまいだ。話変わってるわ、やっぱり。なるほどね。だからあっちそっぽ見てんだ。いやー、これ安くてありがたかったんですけどね。じゃあしょうがないな、助けに行きましょう。Thank you.
ゃあちょっと船旅を楽しみましょうか。レイスのところ船でしたんで。よし。さっとこれ。いや、もう鎧買わなくて正解ですね。配信で倒せねえ。ええよ、こいつ。よし。すげえ、軽減値600。うめえな、あいつ。横行き過ぎやったら何もないパターンですかね。いや、こいつやばかったんですよ。あれとまずいか。よし、倒した。オッケー。いや、やっぱ何もないパターンですね。くそ。いやー、これ戻れねえから、あんま端まで行きたくないっすね。見つかったと。クノスと。よし。へい。完全に行き過ぎてますね。あ、来て来て。いやー、もう地球は丸いんですよ。丸くしといてほしいよ。よいしょ。オッケー。
34。いや、すげえ。今日めちゃくちゃ上がってんだ。それだけでも5上がってるわ。いや、いいっすね。デビュー上げサクサクできますね、このゲーム。なんか隠しがあるとありがたいんだけど、パッと見はないけど、そこは湖っすね。これがね、さっきのとこですか。あ、さっきのとこだ。じゃあやっぱ東向かって打って流れなのか。いや、っぽいっすね。だったら一番東の町から行った方が早いかもしれない。いや、もうきついっすね。石がきついな。よし。厄介なのこの辺降りれねえんだ。ぐるって回って降りりゃいいのか。だったらもう東行っちゃうか。いやー、地獄っすね。逃げたい。オッケーよ。いや、囲まれてどこっすよね。絶対無理なんで、下側、東あたりをちょっと探してみましょう。なんかあれか、大陸降りて東に行けばよかったのかな。ああ、それあっち見てないっすね。そっか、さっきの洞窟行ったところ東に行けばよかったのか。ここもすげえ気になるんだよな。調べてみましょうかね。やばい敵が出ないことになって、ないね。お、大陸発見。東に行ったらポセイドあたりいないですかね。
降りて敵見ればわかるんだよな、どの辺にいるか。おお、これは戦ったことねえか。40? いや、違うな。違うな。どう見ても弱いっすね。いや、これ来たことあるな、多分。どこだ?あれ?どこだ?はじめに。あれ、来たことねえわ。来たことないっすね。わー、こんなとこねえわ。よくわかんねえ。来ましたね。人がいないんで、やだや止まるか。いねえし。もっと、やでやすらも、機能してね。あれ、ちょっと住民が誰もいねえパターンか。廃墟ですかね。ここは、タルガの可能性あるんだけど。昼間じゃねえといねえかな。あかん。何もないみたいだ。おっと来たね。いやー、見つけちゃったよ、ノーヒントで。これ、ダンジョンかな。あ、ダンジョンじゃねえ。前作の廃墟になってた街っすかね、これ。あれ?どこだこれ?また別のとこ来ちゃいましたね。あれ?あ、人いるわ、こっちは。いらっしゃいませ、ここは道具屋です。見た目はね、いろんなとこに似てるんですよ。あんなにわかるかな。サンゴールド。ここか。ああ、ここだ。はいはいはい。もう夜になって女の人の声聞こえないんだって。さっきのとこ意味わかんなかったっすね。なんであんなとこと繋がったんでしょう。これあれかな。ドラクエの旅の祠みたいな位置づけっすか、ね、いやー、しか戻れねえんじゃないこれ。あれ、どうやって来たかわかんねえな。いや、つって。あれ、この辺隠しだったんでした。いやー、わかんねえなー。さっきのルーラでいければいいんですけどね。いけねえし。最悪だ。いやー、マジか。いやー、ちょっと戻れねえの想定外だな。じゃあ、一回エルムに戻って、洞窟があったとこ一回行くか。かねんでした。いや、きついな。これ、超無駄に長期戦になるかもしれない。こんだけ出されると。
だけ逃げるってことも確実に隠したってことっすね。どっちもだるいな。よし。いやいや、何回攻撃してきてんだよ。すげえな、あいつ1体600か。よし、じゃあ降りて東に向かっていきます。確かに南なんかありそうっすね。やべえ、混乱4体やべえっす。いやー、一定そばからやってきてるよ。あかんねえ。さ、待ってやがって。あ、オッケー、どうした、よし。もうちょい300食いますね。うん、こ
私はまだ行ってないですね。フェルライダー、これ人ですかね、ちゃんと馬に見えたんですけどね。いやいや、ちゃんとあれ、上半身裸っすもん。乳首が見えるか見えねえかわからないぐらい。なんか出てきた。アイタイオス。アンタイオス。まだ初見の敵出てくるのか。いやー、強いっすね。いや、ヒットポイント高すぎるよ。なにー、ちょっと待って、武器持ってきやがった、今度は。いやー、ふざけんなよ、武器かよ。いやー、もうちょっと待って、武器持ってられたら何もできねえんですけど。固定じゃねえよ。いやー、地獄っすね。ここに来るまで鎧と武器持ってくやつがいるのか。119だしよ。いやー、これきついなー。行けるところも行っちゃいましょう。いや、結局このゲーム逃げないとダメなの。街があるとありがたいんですけどね。あった！来た来た。よし。よし！けー、やべえ、あるね。ルーラ登録されてるかチェック。登録されてねえじゃねえかよ。マジか、ここ。あれかな、またあれかな、何の街ですってのを言ってくんねえとダメなのか。いや、もういますよね。ここはタルガン。ああ、やっぱタルガンですね。しかしもう誰もいない。わしは三つ子の、兄弟だけじゃ。誰もいないじゃ、寂しいことじゃ。これで登録されたタルガン。あ、来た。いえ。町の名前を言ってくれる人がいると、登録されると。わしは見たんじゃ。夜になるとここにグリフォンが来るんじゃ。ほんとじゃ。あ、夜ね。了解。いやー、でも武器買ってこないと無理っすね、さすがに。持って帰っちゃいましたからね。いやー、ちょっと武器買いましょうか。おっと、魔法陣。ああ、これさっきのとこ繋がってんですかね。なんかアイテムがねえと多分ダメなんでしょう。うん、全部回ったかな。今回ったね。
じゃあ、金は21,000か。金の夢買っちゃいましょうか。いや、これ捨てられたら骨が折れますよ。まあ、長槍の方なんですかね。戦士の仮面、戦士の仮面あたりか。その盾いらないっす。仮面だから兜とかこれ。全然上がんないっすね。全然上がんねえ。怪しいのは鎧をどうにかしないとですね。いやー、銀の鎧にするか。鉄の鎧、鉄の鎧だったら、しょうがないですね。レウシス売ってないんで、ロランの棒買うのか。いやー、しょうがねえ、6万なんて買えねえもん。動くんじゃねえよ。よし。小金かたびらか。これ、ああ、ちょっと足りねえよ。足りねえ。足りてねえよ。ああ、いいや。じゃあ、ちょっと金下ろしていきましょう。ついでにあれっすね。武器屋のあの、三男がいたって報告してみましょうか。三男が洞窟にいたぞ。おっと、ちょっと売ってるじゃねえかよ。いや、売ってんじゃん。来たね、サンゴの鎧。いやー、買っちゃうか。戦いの剣が、はいはい、おっさんか。いやまあもう最悪取られたらもう頑張って印刷頑張ります。
これでも足んなくなるのか。入んねえじゃねえか。7000足んで。あ、上がったね。てんてん。てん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 。金、7000。あると思うんですよ。よし。まあ、グリフォンこれでいけるでしょ。さすがに。金預けて、セーブして、行きましょう。やだやもっともっと。ではいっか。ソーサリアンがフラグ立てがかなりしんどかった。ヘラクレスはちょうどいい難易度。ちょうどいい難易度。僕は敵が強いですけど。ロアルーンで、タルコ。夜にしないといけねえのか。トイグロつくしかないっすね。来た。よいしょ。どこにいんだろう。こういうとこっすかね。人はいます。ここはタールが流れてる。しかしもう誰もいない。私は見つけた。やべやから移動してきただけじゃねえか。同じこと言ってるし。だからまあね、変装、前の老人の村みたいに変装してるだけじゃねえのか。グリフォンいるっていう話じゃなかったみたいな。いねえんだけど。いやいや、いねえじゃねえかよ。
て分かりやすいところに配置しといてほしかったけど、いや、いないな。さっきのやっぱ地下ですかね。なんかあると思うんで。いた。あれ？ホメロスじゃん。なんでホメロスでいいんだよ。久しぶりだったな。ホメロスじゃん。さて、話題の随者がグリフォンがエルムから奪い去ったことは知っておるのね。このグリフォンが砂漠の遺跡におるよ、じゃあ。砂漠の遺跡。ああ、東にあったぞ。遺跡の一番上で笛を吹くのじゃ。はいはい、もらったやつ。そしてお前たちが来たことを知らせてやりなさい。さあ、もう少しや。砂漠はあったけど、遺跡はどこにあるかわかんない。探しましょう。ダンジョンになってんのかな、さすがに。なんで夜になったらあいつが出てくるのか、すげえ謎ですけど。ここにグリフォンが出るんじゃなかったのかよ。どっかに遺跡がある。いやー、これ探すのかよ。すごいのいるね。サンドゴーレム。いやー、とりあえず武器盗むやつは逃げたい。石。やべえ、石くんのか。よし。いや、奇跡的に助かってるモスさんで。ないやんけ。いやー、これ骨折れんな。こっから探すの。こんな広くなさそうなのが幸いですか。ケイ。マオ。来た。ヘルクラウド。攻撃当たりづらいタイプかな、もしかして。当たった。あった。これっすね。もうめんどくせえな、寝るんじゃねえよ。逃げんのかよ、クソ。
ね。全然攻撃が当たんねえ。ねえ、ガチ。うわぁ、すげえ経験値くれたよ。ダンジョンだよ。ダンジョンかよ。ふぅ。なんか変なので行きました。いやぁ、逃げれねえ。くっそぉ。スラッシャー。いや、強えなスラッシャー。いやーもう逃げるときに逃げれねえんだもんな。あんま強くなかった。うわぁ、出た。乱るスライム。いや、パクりすぎだろ。いや、パクったなぁ、これ。これはパクったね。会心がね、多分倒せねえんじゃないかな。乱るスライム。なんで？いやー、地獄っすね。全然当たんねえ。やっぱ逃げて終わるパターンだね。くそ、ダメ押しの電波は効かなかった。ふぅ。当たんねえよ。逃げられないタイプできついっすねこれ。だるいだるい。なんだこの泥試合は。おい、増やすんじゃねえよ。まさかの増やしやがったよ。いや、こいつ逃げるタイプじゃねえのかよ。増えるタイプなんだ。いや、完全にあれですよ。逆を言ってますね。当たんねえ。いやいや、もう勘弁してよ。他のやつは見えたもんな。一体は残るっぽいですね。ダメだ。あ、逃げた。逃げて終わりました。のたれの剣。弱っ。
そうだな、あのタレの次は。いや、お前もだるいよ、お前もだるい。見たいな、どんどん。よし、オッケー。いやー、広そうっすね。ディスストーカー、イフリート。いやー、やばそうな出来た。絶対魔法タイプでしょ。タイプマジで鬱陶しいんですけど効率が悪すぎる。よいしょ。そうそう、全部覚えたんじゃないですかね。ああ、覚えましたね。トリフォー、ああ、ちょっと待って、サフォーの上位バージョンじゃん。来た。マヒャドレベル。あれ道がねえぞ。あれなんで道がねえんだ。カオスねえし。ヤマソンできた。おう。ああ。あれ？ちょっと道がねえ。ちょっと待って、道がねえぞ。使えばいいのかな？上吹いてみるか、じゃあ。一番最初にもらった笛ですよね。ユリアが関連してるっていう想定でいくと。どこで使えるかわかんないですけど。いや、そりゃそうだよ。いや、この辺使うしかねえの。一番奥だと思うんですけど。かな、最初のとこ、左右に行けるパターンで。一体それ逃げる。お前は、たやすく逃げれんのか。あ、いけた。やっぱりこのパターンか。
じゃあ左ですか。いやー、どっちか当たりだってほしいな。よし。おぉ、いけた。オッケー。このゲームもうこれ2回目じゃん。いやー、あれ、いや、仕込んできますよね、このパターン。だから1個。おう、階段。いやー、これ強いっすね。95当たるわ。単体なのがありがたいっすけど。アウテスマ、ちょっと気になりますね。アウテスマは範囲回復かもしれないですね。今は十分回復できるもんな。いやー、スカッテリアモンスター。やめて、スカンの一定から。寝やがった。いやー、最悪っすね。最悪。ヒュイッと倒しましょう。スカってんだよ。いやー、痛え。よし、倒した。オッケー。
ー、その宝ラッシュですね、ここ。またメダルスライム出てきそうだな。とりあえず倒してるのが確率なんですかね。よし。ういメダルスライム。来たね。メダルスライム。めんどくせえ。いや、あんだけ当たんなかったんだから無理だよ。オッケーオッケー。よしよ。脅し芸鎧。またわけわかんない。来ましたね。呪われてそうな名前のばっか出てくんだよな、ダンジョンのやつ。いや、確実に行きましょう。オーラスかった。オーラスかったよ。いやー、寝てるわ。ダメだ、これ。いやー、しんどい。しんどい。両方で倒せるかな。一番強いやつ。倒しましょう。オッケー。よし。で、使ってみましょうか。156。きた。やっぱりそう。ベホマラーですね。ああ、ベホマラーだ。20ちょい減る感じですかね。いや、似たよ、きつい。オッケー、ナイス。やばい、それはやばい。あぶねえ。たまにしか使ってこない。なんでこういう時はガッツリ使ってんの。よし。出た、メダルスライム。いや、もういいよ、お前は。出なくて、オッケー。よし。いや、出したら相当金くれるんでしょうけど。うどしえかぶと。あ、こんだけ強調してくるってこと乗られてねえかもしれないですね。うどしけシリーズ。メダルスライム。一回一匹ぐらいは倒したいですね。一匹ぐらいは倒したい。マジで当たんねえんだよ。いや、
ですね。今のドラクエみたいに特技としてなんか、配信の一撃を与えるような特技がないとダメですね。魔法が当たんねえんだもん。逃げていますか、試しに。逃げねえと思うけどな。逃げれんのかよ。まさかの宝の中身逃げれんのかよ。ダメだ、逃げられない。なんで逃げれねえんだよ。なんで2体になると逃げれるのかよくわかんないです。いや、1体ずつ行きましょうか。どうせ寝かしをするんで。で、下の階をもうちょい探索して、1階を探索するっていう感じかな。どっちかに当たりがあると思うんですけどね。この階、宝しかないのがよくわかんないですね。そもそも。え、これ以上上行かねえってことなんですかね。あ、結局ここなのか。じゃあ上行くしかねえんだ。いやあ、眠いよ、もう、だるすぎて、こっちも眠くなってくるよ、マジ。こんな泥仕合をやらされなきゃいけない。いやあ、さらに右があんのか。もう行っちゃいましょう。あの宝が目的ですかね。
かなり怪しい位置にありますけさあ、ここはどうでしょう。外側に来たっていう感じか。おお、扉がある。ここで使えってこと？使ってみましょうか。パロスの笛。違うんかい。何もないみたいだ。いやー、ちょっと待って。これじゃねえのか、必要なの。で、確かに角笛みたいなのは預けてますけど、いえ、そっちなの。いやいや、ちょっと待ってよ。いやー、もうこれだとばかり思ってたんですけどね。髄を使う。違う。トラップっすかね、ただ。普通にこっち行けるの。あれ？宝オンリーだ。マジか。一階の右ですかね、自分。愛の鎧。新しいのできた。いや、降りた方が、飛び降りた方が早い気もするけど。誰も答えてくれない。そりゃそうか。何が必要なんですかね。ちょっとよくわかんないけど。いやー、鍵があるなんていう情報どこにもなかったっすけどね。
きついな。これきついっすね。ここで行きましょうか。当たれば倒せる。馬はね、ヒットポイント3秒超えましたね。来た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 。当たんねえ。くそ。いやあ、もう、バラで狙わなくていいよ。よし。でも、ここ右行くしかないですね、道は。もう一個階段ありそうだな。あった。ありました。よし。おっと、ぐるっと回るタイプですか。いや、多分階段がある。下に行くと階段があるっていう感じか。で、この次の階がどうなってるかですね。よし。いいね。いやあ、これ目的地ですかね、まさかの。あれ？あの扉みたいなとこ何だったの？よくわかんねえ。ここ落ちんのかな、もしかしたら。だから僕開けた。一枚の手紙が入っていた手紙にはこう書かれている。八つのうち正しいのよ。あ、メモんねん、ダメだな。ちょっと待って。なるほどね、来たね。4つのうち正しいのは4つ、その4つをすべて当てたとき、4階への道が、開かれる。すべて当てたとき、これ難しいっすね。ヒントねえのかよ。うわー、閉じ込めやがった、しかも。いやー、しかもここかよ。いやー、これはうぜえな。最悪だ。いやー、一番最初に戻らされたよ。いやー、もうやる気失った。一気にやる気失せましたね。そして逃げれねえ。いやー、もう全員寝てんじゃねえかよ。あんなトスじゃねえよ。
ただ、今あれなんですよ。落ちる前にもう開いてたんですよね。だから、なんて見てねえとダメなのかもしれないですね。いや、自ら落ちてったもん。いや、一番最初はきついって。で、高信が復活してんのは、もう一回手紙を調べろってことです。ここの確率で逃げれない。いやー、これだったらワンの方が逃げれたんじゃねえのかっていうか逃げれねえな。なんか格ゲーじゃねえだろ。いやー、ダメだ。ダメだ。逃げられない。ダメだ。逃げられない。やべ、死んじゃうよ。いやいやいや、ちょっと待って、こんなくだらねえの死にたくねえよ。いやー、もうめんどくせえ。トリフォー行きましょう。いやー、当たんねえし。くっそー。パウデスミッソ。やべ、死んだか。死んだ。いやめんどくせえ。いやー、もうとにかく倒しましょう。そうだね。あれか、モッサンの技、あれか、蘇生の可能性があるのか。モッサン死んでるんで、どうしようもできないっすね、この方も。使ってみましょうか。イルモア、モッサン。来たー。いやー、あったよ。なんだ、生き返らせんのか。よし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 。あー。よっけ。いやー、そんなことだろうと思ったよ。効果がねえって。移動中使えて効果がねえの。大体考えられますね。だったらこれでもうあれかい？あれかけて生き返らせる必要もねえのか。あれ覚えてんのでかいっすね。まあ救済装置でしょうね。その難易度高いっすからね。左先行ってみましょうか。宝か。左は宝だと思うんだよ。うん、でしょうね。とりあえず行きましょうか。ダンジョンだけも結構やってる気がすんな。どうでしょうね。アレスの弓矢。来たね。アレスの弓矢。これ絶対装備できんじゃん。これは多分呪われてないと思いますね。行ってみましょう。あ、銃上がった。
アレスとか神々で存在する名前ですよ。川崎にボス戦があるって考えると気が遠くなってくるな。早く終わらせたいですね。綱手さんもだるくて無言になっちゃいました。笛吹いてみるか。笛吹いたらヒントが出るかもしれないですね。はい、甘くなかった。何見て判断すればいいんだろう、これ。マジでわかんないですね。マジでわかんねえ、これ。これが当たりか。なるほどね。いや、この降りてみねえとわかんねえってことか。なんかいいのないっすかね。フルターン。使えません。いやー、あと2択っすね。あと2択。よーし、あと1択。どっちかな、どっちか。こうかな。よし、いった。オッケー。よっしゃー、引けたよ。オッケー。ノーヒントに勝ったぜ。あれでもこれ下の階行ってんの。あれなんで下の階に行ってんの。いや、ちょっと外れじゃねえけど、当たりじゃねえじゃねえけど。うわー、左。あー、ちょっと待って。あー、わかったわかった。これであれか。扉のとこ開いたってことか。ってことっすよね。反対側なんで非常に分かりづらいですけど。これダンジョンに出たらリセットされるんでしょうね。行きたいっすね。よいしょ。いやー、これでここ開かなかったら、さっきのそもそも間違ってるってことですか？頼むよ。はい、出てくれ。よーし、色変わってる！オッケー、オッケー、オッケー。いや、これでいけるでしょう、多分。さあ、これ何をすればいいかちょっとわかんないですけど。ボス戦とかにならないと思うんですよ。ちょっと回復しとくか。ある程度。まあ、妖怪がありますか。おっと、いけました。雑魚か。普通に追加できるっていう感じですかね。あ、ぽいっすね。うわぁ、なんかあるね、怪しいの。いや、あれも落とし穴じゃねえだろ。頼むぜ。
うん、やっぱ行くのはそこですよね。普通に登ればいいんですかね。エレベーターみたいな感じだったらありがたいですね。フィート。怖え。いや、怖え。調べる。これ使うのかな、もしかしたら冬。来た、ビンゴ。来たね、グリフォン。いやー、ここに来てこの冬を使うっていうのすごい話ですよね。一番最初にもらうやつもこれ。よし、行きましょう。あ、バトルだ。グリフォン。2ですね。私ですね。使ってみましょうか。いや、多分そんなイベントないと思うんですけど。うん、しかし、まだ、じゃあ倒すしかないです。前の強さと一緒かな、これは。うん、全然食らわないですね。たっけえな。いや、一目に高いっすね。オッケー、いった。よし。で、モンスター、私、ああ、やっぱユリアなんだ。ユリアなの？あれだって前出てたっけ、グリフォンとユリアだったよな。てか、グリフォンもう一人いたってことですか？私をユリア。災いの髄はエルムにあるという話を聞いてじっとしていられなくてナナを出たの。でも船が遭難してしまってテミスに流れ着いて、あとは知っているでしょ。テミスの人たちを恨んではいないわ。でもあの時グリフォンの毒が私の体に入って、うん、なる、ああ、そういうことか。グリフォンの毒でああなっちゃったってことか。グリフォンの毒は人間をグリフォンに変えてしまうの。ありがとうモンスター、あなたたちのおかげで私は人間の心のまま死ねるわ。さあ、この災いの髄を持って天下へ。それ死ぬの？さようならモンスター、私忘れない。うわあ、マジかよ、仲間になるんじゃねえのかよ。うわぁ、ちょっと4人目の枠は、ヘラクレスってことですかね、やっぱり。起きたか。いやぁ。これどうすりゃいいんだ、じゃあ。展開に行くのは分かったんで、ここで展開に行けんでしょうね。
あ、でもここはもう用事ねえんだ。あのあれかな、祠があったとこっすかね。今、悲しみの髄と、あともう一個が災いの。でもあれっすよね。天の手繋がないとダメっすよね。災いの髄か。全部ですね。じゃあ脱出しましょうか。来てみるか、一回。ほい。今度は外ですよね。じゃあ、一回、エルムに戻りましょうか。テーブルをちょっときっちりしときましょう。いやー、マジか。ユリア死ぬのか。切ないっすね。ちょっとあのストーカー男に報告した方がいいかな。お前のせいで死んだんだとかなんか怒られそうな気がするんですけど、いやーどうしようもできなかったっすよ。想定しなかったな。名前を入れたキャラクターが普通に死ぬとは思わなかった。で、行けなかったら、あれっすよね。あれを探すしかないっすよね。ダルタロス。ダルタロスを探すしかないんで、各地を回るってことですかね。廃墟のとこもうちょい調べたかったっすね。ですよね。全く無反応っすもんね。でしょうね。いや、こんなとこにあるとか一言も言われてねえもん。ちょうどいいタイミングでホメロスとか出てくれればよかったんですけど。7に戻りますね。ユリアはいなくなってしまった。いや、同じこと言ってる。いやー、これはユリアの母親にも報告した方がいいのかな。じゃないと思います。夜になったら来ておくれです、ね、いや変わんねえ、全く変わんねえ。そもそも杖を持ってこいって言ってきたのは誰でしたっけ。そっか、そこがヒントになるの。髄を3つ集めろって言ってたんで、そもそもそれはホメロスっすよ。だからホメロスは、うろつろしてるから、そもそも見つけらんねえんだよ。ちなみに前作は、なんか洞窟みたいなところから、展開に行きました。で、あれですね、タズナはなんか1万で売ってる。ぼったくり1万。こういうやつがしれっと売ってたりしねえ。しかし。
失うものもたくさん、人生とはそういうもの、失うものってのがユリアのことだったってこと。いやー、会話一緒っすね、一緒だわ。じゃあ次はアテネに向かいましょう。ヘラクレスの下りはあるけど。ナイス。ないだろ、それ、いねえんだって。イカロスが死んでしまう。ダイタロスのやつ、どうして会いに来ないんだ。進んでる？痛いよ、苦しいよ、父ちゃん。いや、進んでないですね。一緒っす。死んじゃうってのがよくわかんないっすね。回復の種を使ってあげましょう。次、これ治るんじゃない？あれ、持ってねえ。あれ、なんでねえんだ。あんなにいっぱい持ってたのに。なくなってる。いやー、これ一個使ったら全部なくなったってオチですかね。ねえし。いや、船来てるよ、来てるよ。いや、ここも怪しさ満点なんですね。いや、さすがにわかんねえな、ノミヒン。いや、あれっすかね、廃墟のところもう一回行ってみるかな。絶対ちょっとこの船乗ってみましょう。これ多分普通に外出るだけっすよ。うん、ですよ。できるじゃん。言ってもしょうがないし、ローラン。相変わらずいないっすね。やっぱ廃墟目指してみるか、とりあえず。しょうがないんで。今日は地形かな。ちょっとした。
あ、やべえ。そうだ、こいつら出んの忘れてた。あぶねえ、怖え。ちょっと待って、怖えな、ここ。逃げ。いやー、ちょっと早く陸に行きたい。こんなとこ通りたくねえよ。いやー、よかった、助かった。この敵弱えからいい。やっぱないんですね。戦ったことない気もするけど、こんな色のやつ。2発ってことは、そこそこ強いんだ。280くれた。さあ、人いる。あ、ちょっと待って、いるじゃん。馬尾がすげえいるわ。え、馬尾の町か、もう。昼間じゃねえっていねえのか、お前。人間なんて嫌いだよ。人間が悪いことばかりするから神様助けてくれないんだ。ここは人間たちが昔、カムラギと呼んでいた村だよ。でも人間はもういない。あ、これで登録されたかな。カムラギ。これで登録されたでしょうね。あ、来た来た。よし。いらっしゃい、ここは武器と防具を売る店だ。売ってるんだ。あう、間違えた。肘の鎧、泉の衣。いやー、どっちも鎧ですね。ただ、1万いくらの棒を買ったはずなんで、上がることはないっすよね。もしかしたら、砂手用のやつがあるのか。こういう感じっすかね。衣の方は砂手が飛びできそうっすね。もう3万2000なんだよ。かっけえなー。うわ、ケンタウロスがいるな。ケンタウロスなんか、そう。そうですね、ケンタウロスか。はいはい。旅をしているだって、それはすごい。すごいだって。へへへ。そんだけかよ。そんだけ。そっか、ケンタウロス。止まってもしょうがないです。その台座もすげえ怪しい。私の息子は旅に出てしまったのです。あの子は特別気が弱いから今頃どっかでいじめられているのかと思うと、これじゃね。母さん、僕ですよ。来た、いやいやいや。おや、まあ、すっかりたくましくなってわからなかったよ。さあ、これからずっとここにいてくれるんだろう。てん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 。いや、僕はこの人たち一緒に旅を続けるよ。神様のところで勇気をもらうまではね。さあ、みんな、行こうよ。いやー、完全にやっぱ故郷なんですね。くそ。一回話すと会話変わんないっていう。あと奥と、ここですよね。調べる。何もないみたい。さすがに違うか。ほら、エッサ満点なんですけど。あれ、なんかアレスの俺、しれっと装備してんな。なんで装備してんだ、これ。どこに身についてるの？あ、違う違う、あれ弓矢じゃねえや。違う違う、これじゃねえ、これじゃねえ。あれ？ちょっと、これじゃねえ。どこ行ったんだ？骨。あ、でもこれか。これっすね。あれ？
かんねえけど掃除してますいや来たのはいいけど何もねえのかよ。なんかあってほしかったっすね。この辺人間の裏に通じる地下があるらしいんで、見つかっても僕は行かないけど、あんな恐ろしい人。いや、この二つは繋がってんのよくわかんないっすよ。で、繋がって行ったところで何もねえし。にあったんだ。ああ、でもねえわ。いや、これ一方通行っすね。完全なら。ってことは別に行けるとこはあるってことですかね。いや。どうすっかな。次回でもいい気がしてきたね。行けるとこわかんないっすね、さすがに。テニスとか行ってみますか。王国。いや、ここも変わんないっすよね。昔のヒント。これだ。魔王の封印を解くには破壊の斧が必要。ヘラクレスが使えると。で、悲しみの髄を見つかって、ですよね。はい。破壊の斧ってのを手に入れなきゃいけないんだけど、そもそもヘラクレスがいねえと話になるね。やっぱ展開に行くっていうのが先なのか。さっきんとこかな。さっきんとこもうちょい探索した方が良かったのかもしれないですね。こっちかな。であれば、しょうがないんで、一回タルガに戻って、軽く会話して、会話は変わっていない。あ、そっか、下にあれか、ホメロスがいたのか。ホメロス。夜でしたね。あ、昼間いねえのか。いやー、だるいっすね。いや、夜にしかいねえのだるいな。いや、ちょっと先に砂漠の探索を終わらせてくれ。なんもないでいいんですけど、ないかな。さすがに、さすがになさそうですね。夜やっぱホメロス探してみますか。ってね、地域があんだ、これ。最悪だ。いやー、そのパターンは最悪っすね。
いやー、ちょっと次回にしよっかな。そう。船旅しときます。船旅をしといて、新しいとこねえか、ちょっと一応チェックしといて、まあ、次回に備える感じにしよっか。ちょっと、探したらキリがなさそうなんで、そういうしましょうか。7あたりちょっと整理しときます。次回はもうかなり終盤の方まで来るんで、まあ、終わるか、可能性もありますね。終わる可能性もある。行くところがほぼない。ああ、まあ、ある、ないか。ないですね。まあ、あとは空を飛べるようになる、なれば、行けるとこ増えるっていうか、そんな流れですかね。よし。というわけで終わりたいと思います。次回もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。